霊出たかと思った。びっくりした。このロープウェイ登っていくと相当やばいっていう出るっていう。いや行かんねえってロープウェイやってねえやってか今日強風でやってないもん。どっかに慰霊碑とかそういうのないんかな。どっかに慰霊碑とか看板とかそんなものはないのかな。私が見た限りさっきはなかった気が。多分ないのかな。どっかしらにはあるんだろうけど、こんな観光地には作らないから。そんなの作ったらお客さん減っちゃいそうだもん。見てて見えるよね。